ついに決着をつける時が来た。過去2回俺は負けに負けまくってる。1回目のセレクトリストガチャでは司くんが当たり、2回目のセレクトリストガチャでは東也くんが当たっている。だけど俺が欲しいのはね、正月の肉なんですよ。天馬司ファン並びに青柳東也ファンの皆様、誠に申し訳ございませんでした。つい最近ね、チケットでね交換できるってのを知ったんですけど、でもそれはさちょっと違うじゃん。やっぱ男なら自分の実力で引いてこそよ。では今回のセレクトリストガチャの人選をご紹介しよう。こちら全然選んでないわ、ごめん。さてまずね、まず前提としてよ、前提として衣装付きで未獲得のキャラ。あーそうそうだ、水木も当ててないんじゃん。じゃあ選んでいくか。まずねこのミクよ、このミク、この正月ミクが昔からずっと欲しかったなのに全然当たらん。であとは軍服組だよね、軍服組とあと水木でしょ。あとそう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 、あのね、未だにね、未だにこれはねめっちゃ可愛いと思ってっかんね、これこれ超可愛くない？だってさ、であーあー、ルイクいいね、あルイクいいね、これ、あこれルイク選んじゃう、これちょっと次タイプで狙うか。タイプはなー、んーないなー。あそっか、和服ねえんだ。よし、これだ、和服和服、これだ、これです、これです。もうもう決ま、あやべ、あやべ、足りねえ、あえ足りねえ足りねえ、おい、まだまだ11キャラにさせてくれよ。よし、このメンバーでいくわ。さあ勝負の時よ。まあ願わくばね、あの10人ぐらい全員来てくれると嬉しいんですけど。よし、あ待って、普通めっちゃ緊張してきた。これ3回目だからね、俺この3回目で勝たんといよいよやばいから、もう決着をつけさせてくれ。セレクトリストガチャ、いけ。もういいよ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 、この演出から始まるのもね、俺はいいよ。まあでもここからよ、問題はこっからだ。頼む、マジで本当に頼む、マジで来てくれ。2人ぐらい来ないかな、マジで1人しか来ないじゃん。ミク最後か、ゴー。はいはい、ちゃんと覚えてるって。なるほど男キャラに愛されている、男性キャラにすごく愛されてる。結果さすごくない？だって今までさ1回目に司くん当たって、2回目に動画がどっか行ったけど東也くん当たってんだよ俺。で3回目、アキトくんじゃん。やばない？俺の運おかしいでしょ。男性運に振り切りすぎてる。しょうがねえ、次回リベンジよ。とりあえず一回回しちゃい、回しちゃい、うわ